原線です。原線です。原線ということで、猫が鳴いておるというわけで始まりました原線ラジオ。陣内智則の面白い方、原田専門家でございます。このラジオは日々私が思っちゃったこと、見ちゃったこと、聞いちゃったこと、食べちゃったもの、飲んじゃったもの、撫でちゃったものなんかのお話をしておる番組でございます。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。いつも冒頭で始まるで終わる4文字を言ってるんですけど、これをずっと続けているときっとしりとりがすごく苦手になるんだろうなって思いながらやっておりますが、そんなことはどうでもよくて、今日お話ししたいのはそうですね、ラジオショーの話になるでしょうね。今週、木曜日金曜日と木曜日月木が、ナイツのラジオショーで、金曜日だけが中川家がやってるんですけども、木曜日のゲストにザコシショウで、金曜日のゲストにケンコバが剣道小林が出てたんですけど、2人のね、嘘しか言わないというか、なんていうんですかね、あれ面白いっすよね。だからレイジも ずっと常にね、お前の素のね、剣道小林のお前の素の顔が見たい、お前の素の2人も長いっすよ本当に。ずっと一緒にいましたからね。それでもやっぱ素を見せないんですよね。ザコシはね、意外に素を見せるところはあるんですけどね。ラジオでコバが怒ってましたけどね、R1 の審査員でね、まともなこと言いやがってって怒ってましたけど面白かったですね。で、意外にラジオショーのゲストって毎回豪華というかね、芸人が多いといえば芸人が多いんですけども、こう結構旬なね R1 に出たばっかりのとか、そんなゲストがね次々と出てきてて、こういろいろなんていうんですね、あの時の、まさしくその旬な話題をねずっとしているので、こう見逃せないですよね。で、始まってね、もう半年ぐらいですか。だから毎日ナイツに関しては週15時間ラジオをやってるわけですよ。だからそれ喋ることあんのかなね。一番最初の月曜日やったかなね、結構こうね、話すことを仕込んできて、であれもこれも喋ってね、で次の火曜日にもうねネタがなくなったみたいなことを言ってましたけど、そりゃなくなりますよね。だから結構最近はゆるいというか、こう一つのことをねダラダラという言い方もあれですけど、喋っておってね、こうなんですか、ラジオっぽくなったというかね、なんかこうずっとね、1分1秒も聞き逃しちゃならんみたいな感じではなくて、こうつけててね、なんか面白い話してるみたいな雰囲気がずっといいですよね。で、そのゲストのコバなんかもずっとね、その時は中川家でしたけども、面白かったですね。まだ1週間はラジコでね聞けますので、ザコシの回もね神回だったといえば神回ですけど、前にザコシが出た時のあれ2回目かな、違うやつで出たのかな、あれも面白かった覚えがあるんだよな。で、見た目映像がなくてもね十分面白いというか、長いんで絵が浮かぶっていうのはあるんですけども、それにしてもやっぱりね、視覚がこう的なねものがなくても十分面白いなと思って、そうやって考えてみると、こうなんですか、こう視覚に頼らないお笑いというかね、フリップ芸なんかで言うと
陣内のもそうですけど、視覚に頼らざるを得ないというかねって考えた時に、こうやっぱり視覚に頼らずとも成立しているのはいいですよね。だから逆に言うと、この間の R1 で言うと、何でしたっけ、頭のいい人の塾講師をやってる人のやつなんかは、こう視覚に頼んなくてもいけるわけじゃないですか。読んでるだけっつったら読んでるだけなんで、なんでってなった時に、もっとこう視覚効果というかのは必要なんだろうな、逆にねって思いますよね。逆にこう逆にでね、逆にですわ、本当に逆の逆の逆にで逆ですよ、本当に。だからこう言葉だけでというかね、耳だけで伝えられるね。だから状況説明とか、陣内の場合は結構突っ込んだ時にそういう状況説明をするじゃないですか。でもたまにね、こう絵を黙って見てね、表情だけでこう突っ込むって、なんかおかしいぞ、これなんかおかしくないかみたいな顔をしてるんで、あれはねやっぱり映像を見るのも大事というかね、分かりやすくていいんですけど、細かいね陣内の表情を見てる方がもっと面白いと思いますよ。こうなんか何とも言えない表情というかね、こう演技してるわけじゃないですか。そこだけをねこうくり抜いて見るっていうのはやっぱりね面白い。でもやっぱりそこはやっぱり視覚的な、なんていうんですかね、これ今おかしなことが起こってますよっていうのを言葉じゃなくて説明するんじゃなくてね、よく映画でねこう状況説明とか、親父が殺されちゃってとか、セリフで説明するなみたいなのがあるじゃないですか。絵で見せろね、映画なんか特にそういうことも考えると、やっぱりねラジオなんかそういうのをこういかに説明臭くなく状況を伝えられるかね。映像に関してはこう説明くどくどとね、こうセリフでね状況を説明するんじゃなくて絵で見せる、そういったことが大事ですよねっていうのがありますね。で昨日だから一昨日になるかドミューンでやってた大島渚さんの特集でねやってた昔の大島渚さんの映画の、予告編をねいくつかこう流して、こうねこんな映画じゃないのにこんな予告が作られてたみたいなことがいくつかあって、あれえげつなかったっすよ。でもだからなんだろう、絵で見せる予告で今最近で言うと釣り広告的なものといえばそうなってしまうのかもしれないですけども、そうなんていうのか、パッションが同じというか、向いてる方向はこういう、向いてる方向も違うのもあったな。だからね、これが言いたいんだみたいなことでもなくて、全く全然こんな映画じゃないのに、なんて言ったらいいんだろうな、こうねこんなんじゃないんだけど、こんな感じのっていうかね、こう間違った通訳、ネルソン・マンデラのねデタラメな通訳というか手話の人みたいな感じですよ、言うたら。デタラメなんですよ。デタラメなんですけども、こうずれてはいるんですけど、ずれていないというかなんて言ったらいいんだろうな、こうね逆にの逆にで逆にみたいな、本当にそんな感じの予告編がねいっぱいあって、あれも面白かったですね。だから面白いなってね。ラジオもそうですけども、こう視覚的に耳聴覚的にこうね、なんていうんですか、利点を生かしたとね、そういったことっていうのを思ってラジオを聞いてんだとドミューンを見ていたというね、そんな話でした。
ありがとう。ぜひ、チャンネル登録と、ね、話すことなんかね、用意してたんですけど、まあ、いいんじゃないですか。はい。今日は、なんか面白いのがあるかなね。はい。ありがとうございました。